皆さんこんにちは。これから浜松に出張でございます。ここはですね、新横浜駅ですね。3月18日に東急新横浜線が開業ってことで、早速利用してみましたよ。まず着きました。なんか暑い。今日は東京も気温が高かったんだけど、で浜松も同じ気温、一応22度っていう、同じらしいんだけど、なんかね、暑い、ちょっと気候が違うんじゃないかいっていう、体感覚はやっぱあります。新幹線降りた瞬間に暑ってなりました。着きました。初めて、初浜松でございます。こういうその土地でしか食べれない食べ物は絶対食べてみる派です。ホテル朝食は洋を選ぶことが多いけど、今回はこんな感じです。ドーン。炊きたてのご飯とともにめっちゃ美味しかった。さあ、新幹線が結構光はまだまだ来ないということで、なんかね、フラフラしてたらね、こんな地元のね、農産品みたいなね、ファーマーズマーケット的なフェアがやってきたので、私こういうとこ来るの大好きで、ちょっと見ていきたいと思います。どれが甘そうかな。おお、ありがとうございます。よもぎパンとかよもぎのお餅とか、山に自生してるよもぎを使ってるんだって。おじちゃん曰く、結構粉にして商品に使ってるところが多いらしいんだけど、うちはフードプロセッサーでっていう感じで言ってた。全然風味が違うんだって。で、本当にね、食べたけどすごい風味だった。美味しかった。でね、よもぎ大福はお母さんの手作りって言ってました。で、小豆のみを使用してるって。結構小豆のみではなく、かさ増しのささげを、使用しているところも多いっておじちゃん言ってました。ということで、皆さん、初めての浜松、少しは浜松の様子味わっていただけたでしょうか。今回の動画はここまでとなります。またね。これから東京戻ります。